3月2日、今日は市内の小中学校の子どもたちにとって思いがけず特別な日となりました。最後の給食、最後の授業、放送を通して行われた終業式。そんな中でも子どもたちが前向きに元気な様子だったのが印象的です。一日も早く日常を取り戻せることを願うばかりです。今週のイナチャンネルは番組を一部差し替えてご覧の内容でお送りします。3月2日、市内の子どもたちにとって特別な日となりました。突然訪れた3学期最後の通常登校日です。この日、富潟小学校ではいつもと変わらない登校風景や校庭でサッカーを楽しむ子どもたちの姿がありました。6年コスモ組、こちらの教室でも授業を前におしゃべりをしたり、日課の歌の練習をしたりと、いつもと変わらない和やかな雰囲気で朝の時間を過ごしていました。ただ一つ違うのが最後の一日の始まりということ。2週間ほど早く訪れた小学校生活通常登校の最後の日です。とりあえずみんなで楽しくやりたいです。笑って楽しく過ごしたいです。笑える一日にしたいです。新型コロナウイルスに関連した肺炎の患者の発生が長野県を含め全国各地で確認され、今がまさに感染の流行を早期に収束させるための極めて重要な時期であるとして、感染拡大防止のため内閣総理大臣より全国すべての小中学校、高等学校、特別支援学校に臨時休業の要請がありました。これを受けて市内の小中学校は3月2日が最後の通常登校日に、そして翌日3日から臨時休業となりました。この日も授業が予定されていますが、最後となることから担任の先生から一日の授業や終業式のあり方、卒業式までの過ごし方など、いつもと少し違う様子も告げられました。3学期の終業式も特別な形です。終業式を行います。富潟小学校では校内放送を使ってそれぞれの教室で行われました。47日ある予定だった3学期は3月に入ったところで終わりに。感染症は恐ろしいし、休校は決して嬉しいことではありませんが、こういう時こそ皆さんの力が試されます。それこそ今がチャンスなんだと思います。そして終業式の後に訪れたもう一つの大きな別れ。4月から県外の学校に通う児童がクラスメートに別れを告げていました。6年間ありがとうございました。ありがとうございました。はい、以上です。寂しい、まあ、この2週間はちゃんとした一日を過ごしたいなと思います。6年間当たり前のように食べていた給食、教室ではみんなで過ごす最後の給食の時間に感謝して笑顔いっぱいで牛乳で乾杯をしていました。6年間おいしい給食をありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。体作りをしっかりしてもらって、健康に中学校まただんだん大きくなっていってほしいなと思います。6年生が
体育館で最後の授業を行っている傍ら、5年生が6年生を送る会で披露する予定だったくす玉の片付けなどをしていました。全校で送れなくて、なんか残念な気持ちです。この後持ち帰る荷物の準備をしていました。子どもたちの方はいつ最後の日になっても大丈夫なように成長してくれたので、私はそれは心配してないで、それは10日あろうがあと1日であろうが大丈夫だったなというふうに思いました。同じ3月2日小規模校の長谷小学校では5時間目に全校児童による6年生を送る会が開かれました。お世話になった6年生に感謝の気持ちを伝えたいと急遽前倒しての開催です。予定とは大きく異なり、出し物の披露は中止、会場も体育館に一堂に会するのではなく、窓を開けて十分に換気した廊下で、児童は距離を取って並んでいました。プレゼントの用意も最小限になったということですが、1年生から順番に6年生にお礼の言葉とともに送りました。全校児童で歌う賛歌長谷が廊下から校舎全体に響き渡ります。最後は6年生が心を込めて手作りしたパソコンにかけたり何かの敷物に使えるマルチカバーを在校生に送りました。少し寂しいです。もうちょっと入れればよかったなっていう気持ちです。もう終わっちゃうのはとても寂しいけれど、在校生のみんなに送られて、とてもいい日になったと思います。市内の子どもたちが思い思いに過ごした3月2日特別な日となったこの日、子どもたちは複雑な思いを抱えながらも先生や家族など身近な人たちのサポートのもと精一杯前向きに過ごしていました。伊那市内の小中学校は卒業式は予定通り開催しますが、感染症予防対策として保護者の出席は原則1人、在校生は参加しないことを原則とし、来賓は参加しない、内容は簡略化したものとして行います。また休業期間中の高校学力検査や卒業式の準備などはそれぞれの学校の計画で対応および実施します。なお休業中の中学校の部活動は行いません。また3月9日から31日までは学校開放を中止します。さて森谷さん、学校が休業になったことに伴い子どもの居場所の一つでもある学童クラブへの問い合わせもあるでしょうか。はい、学童クラブでは数件のお問い合わせをいただき、緊急で入所されたご家庭もございます。ご利用人数としては普段より少ない人数での来所人数となっております。学童クラブは保護者が就労などにより留守となる家庭の児童の保護と健全な育成のために運営します。本来疫病の流行による学校休業の際は解消しませんが、今回は上伊那地域に感染者がいない状況であることから解消しています。臨時休業中の学童クラブの対応としては、それぞれ次のように学童クラブで過ごすことができます。普段学童クラブを利用している児童と春休みの特別学童クラブを申し込んでいる児童は、卒業式の日まで午前8時30分から午後6時まで、また春休み期間中は午前7時45分から午後6時まで学童クラブで過ごすことができます。手洗い・うがいの徹底、アルコール消毒など感染予防に気をつけながら学童クラブを運営しておりますが、来所される際には
お子様の健康状態の確認をお願いいたします。またお困りごとのあるご家庭の方は障害学習課までご相談ください。続いて保育園などの運営についてです。現在公立保育園や私立保育園、幼稚園、認定こども園および小鳩園の運営は通常通りです。なおご家庭が最も感染リスクが低いことから家庭での保育が可能な場合には登園しなくても良いとして協力を呼びかけています。また卒園式については参加は卒園児と最小限の保護者とし、来賓の参加はなく、時間の短縮など簡素化を図り、会場内などの感染予防対策を取りながらの実施を予定しています。その他子育て支援センターは3月31日火曜日まで利用を休止し、今年度の子育て講座も中止となっています。さて井上さん、私たちの身近でも様々な影響が出始めてきていますが、改めてこの新型コロナウイルス、どんな感染症でしょうか。はい、症状としては発熱や喉の痛み、咳が長引くなどの症状があります。他にも強いだるさを訴える方が多いことが特徴ですが、感染しても軽症であったり治る例も多いようです。また新型コロナウイルス感染症は感染者のくしゃみや咳、唾などの飛沫による飛沫感染とウイルスに触れた手で口や鼻を触ることによる接触感染により他の人に感染していきます。特に閉鎖した空間、近距離での会話などには注意が必要です。そうなると私たちは自分自身の身を守るという予防が大切になってきますね。はい、そうなんです。一人一人の手洗いや咳エチケットの徹底が大切です。まずは手洗い、外出先からの帰宅時や調理の前後、食事の前などにこまめに石鹸やアルコール消毒液などで手を洗いましょう。次に咳エチケットです。咳などの症状がある方は人にうつさないためにもまずはマスクを着用しましょう。マスクは隙間がないように鼻と口の両方を確実に覆うようにしてください。マスクを着用していないときに咳やくしゃみをするときはティッシュ、ハンカチで口や鼻を覆い、とっさのときは袖を使って口や鼻を押さえましょう。どれもすぐ取り組めることですから、日常的に徹底してやっていきたいですね。とはいえ井上さん、今世界的に心配されているのが集団感染ですよね。はい、これまでに国内で感染が明らかになった方のうち集団感染となった場合の共通点があります。換気が悪い、人が密に集まって過ごすような空間、不特定多数の人が接触する恐れが高い場所などで一人の感染者が複数に感染させた事例が報告されています。そこで感染拡大を防ぐために規模の大小にかかわらず、換気が悪く人が密に集まって過ごすような空間に集団で集まることは避けるようにしてください。職場や地域の会議などやむを得ず開催する場合はマスクの着用や消毒液の設置、室内の十分な換気などを行ってください。もしこのようにしていても体調が悪い、またはこの感染症について知りたいということがあったらどうしたらいいでしょうか。はい、自分や家族の中で体調不良が気になりましたら次のことを目安にしてください。まず相談、受診の前に心がけていただきたいこととして、発熱など風邪症状が見られるときは学校や会社を休んで外出を控えてください。その場合は毎日体温を測定して記録してください。また次の症状がある方は新型コロナウイルスに関する相談窓口に相談してください。風邪の症状や 37.5 度以上の発熱が4日以上続いている、強いだるさや息苦しさがある
なお、高齢者、糖尿病、心不全などの基礎疾患がある方や透析を受けている方、免疫抑制剤や抗がん剤などを用いている方は重症化しやすい恐れがあるため、この状態が2日ほど続く場合には相談窓口にご相談ください。この地域の新型コロナウイルス感染症有症状者相談窓口は稲保健福祉事務所です。電話76-6837へお問い合わせください。その後は相談窓口で案内された対応をしてください。相談をしないままいきなり医療機関を受診したり、複数の医療機関を受診することは控えるようにしてください。必要以上に恐れすぎることなく、まずは基本的な予防からしっかりとやっていきたいですね。はい、連日の報道で不安を感じることもありますが、手洗いと基本的な感染症予防に努めましょう。それでは最後に、今後予定しているイベントや事業についてお伝えします。3月22日に開催を予定していた春の高校稲駅伝2020は、選手、ボランティア、大会関係者、そして市民の皆さんの安全確保などを総合的に判断し中止となりました。なお、現在市役所1階市民ホールに応援旗が飾られ展示しています。一校一チーム応援運動として、園児など市民の皆さんが思いを込めた作品ですので、ご覧いただければと思います。その他、3月に予定していたイベントや教室、講座などは、感染拡大防止と集団感染防止の観点からご覧の通り中止または延期となっています。また3月の公民館や障害学習センターのイベントや教室、防災コミュニティセンターの自主講座は中止です。なお、伊那市立図書館では閲覧室の利用制限とサービスの一部を休止しています。本の貸し出しは事前に電話やホームページなどで予約した方のみとなり、後日お渡しする方式となっています。伊那市では新型コロナウイルス感染症対策本部を2月25日に設置して以来、それぞれの分野で対策を進めています。今後も状況に応じてお知らせしていきます。最新情報は伊那市のホームページや来週この番組でもお伝えしていきます。正確な情報に基づいて冷静に対応し、日々の暮らしの中で一人一人ができることに取り組んでいければと思います。続いてお知らせです。伊那市は先月13日、伊那のブランド力向上などに向けた包括連携協定を株式会社テレビ東京ダイレクトと締結しました。テレビ東京グループを活用した伊那市の魅力づくりや発信など、シティプロモーションを核として番組のタイアップや伊那市の広報力の向上などが目的です。これまでにも移住定住などの番組が制作されており、3月17日と18日にはご覧の日程で食や文化、景色など伊那市の魅力が15分番組に詰め込まれて2日間にわたって放送されます。ぜひご覧ください。なお、テレビ東京ダイレクトの遠藤浩一社長と白鳥市長に今後の展開などについて伺ったインタビューは後日改めてお送りします。3月11日で東日本大震災から9年が経ちます。こうした機会に改めて被災地の皆さんへ、また私たちも様々なことに思いを寄せていきたいと思います。今週も一部変更してお届けしましたが、来週も市内の最新の情報をお届けします。それではまた来週。